この歌めっちゃ良くない？めっちゃいいじゃん。すごいスピードだー。早いね。騒がしいわね。この先揺れますのでご注意ください。あの光はなんだ？司令さん取れますか？はい、こちら輸送司令。空を見てください。は？なんだ急に。いいからすぐ見てください。まったく何なんだよ。おい、冗談じゃねえぞ。あれは一体？おい、ニュースを見てみろ。緊急速報です。現在日本上空に隕石とみられる物体が接近中です。国民の皆さん、身の安全を第一に避難してください。隕石だと？緊急速報です。隕石とみられる物体が接近中です。隕石だと？ねえねえ、壊してあげよっか。え？隕石ぶっ壊してあげよっか。何を言ってるんですか？わかんねえやつだな。助かりたいんでしょ？それ助かるなら助かりたいですよ。でもどうすることもできない。おりゃー。はい、何が起こったんだ？何事よ。ソスケ大丈夫？ママ見て。ごめん、破壊力ありすぎて軸歪んじゃったっぽい。そんなバカな話があるわけないじゃないの。だったらここはどこなの？昨夜、隕石が何者かによって破壊されました。その後、破壊したとみられる人物が乗車していた列車が姿を消しました。現在、警察が捜索中とのことです。どうなってんだ。じゃあ、あんたのせいね。は？私がいなかったら隕石でみんな死んでたっつーの。年上よ、言葉をわきまえなさい。うっせーな、感謝しろクソババ。チューン。喧嘩してる場合じゃないですよ。みんなで帰る方法を考えましょう。プラノドンだ。社長さん、危ない。皆さん、車内に入りましょう。急いで中に。怖い怖い。キャー。しばらくここで様子を見ましょう。もうこんな怪物だらけの場所いられないわよ。おばさんよりはマシだけどね。何よ小娘。この音はティラノサウルスだ。車を走らせます。電気も線路もないっていうのにどうするっていうのよ。この列車はエンジンを積んだ機動車です。線路はないけど、こうなったらやるしかないじゃないですか。車掌さんお願い。車掌さん行け。このままだとみんな食われちまうぞ。動け。動いた。行け行け。化け物が追ってくるわよ。飛ばしますよ。私たちこれからどうなっちゃうんだろう。今日はここで泊まって、また明日帰る方法を考えましょう。エレが減ったわ。少しですが車内に非常食がありますので。まずそうね。一人ずつ配りますね。それじゃ足りないわよ。ガキは母親と一緒でいいでしょ。はい。文句あんの。子供だってお腹が減っています。平等に分けますよ。チューンにひ。では皆さん、おやすみなさい。まんまとみんな寝たわね。食料は私のものよ。あったあった、いただくわ。あっ、外に転がってったわ。あったあった。それにしても冷えるわね。雨かしら。皆さん、おはようございます。めっちゃ寝た。おはよう。おはよう。あれ、橋爪さんは見てないですか？起きた時からいなかったっすよ。え？キャー！どうしました？どうした？このエプロンってやだ。え？橋爪さんもですね。もしかしてあいつに食われたんじゃ。何やってんすか橋爪さん。バカなことするから。非常食ならあげたのに。ここにいたら俺たちも食われちまうぞ。早く移動するぞ。そうですね。どこまで行くの？とりあえず僕らの匂いが届かないところまで。恐竜ってめっちゃ鼻がいいって聞いたことあるよ。ならできるだけ離れよう。飛ばしますよ。結構来たんじゃない？そろそろいいんじゃねえか。この辺りで止めますね。あれ、どうしたの？ブレーキが効かない。えくそ、どうなってんだ。おい、前見てみろよ。あれって滝だ。死にたくないよ。大丈夫だよ、宗介。止まれ。母ちゃん、迷惑かけてごめんよ。神様お願い、もう何もいらないから、この列車を止めて。ママ。私はいいから、ここにいるみんなが助かりますように。うわー。
大丈夫ですか？宗介、大丈夫？タクボよ、タクボよ、お兄ちゃん落ち着いて、そっちは危ない、今行くからな、待ってろよ。すぐ戻るんだ。こいつは俺が助けなきゃ。いつも助けてもらってばっかだよ。こんな時ぐらい命張らせてくれよ。逃げろ。こんな世界になってもな、お前といたら楽しいんだよ。どこにいてもお前がいたら天国だよ。お兄ちゃん、帰ったらまたボーリングしてカラオケでオールしような。危ない。キャッ、タクポよ、もうだ。タクポよ、今まで楽しかったぜ。お兄ちゃん、無理。イガラシは私のために素敵な人と出会えたね。彼は最後の最後までお姉ちゃんを助けようと必死でした。あいつやるって決めたら目の前しか見えなくなるから。お兄ちゃんかっこよかったよ。知ってるよ、イガラシはバカかっこいいやつだよ。でもどうせ食われるならティラノだろ、バカ。トリマーみんなで帰んないとね。うん、帰ろ。ソスケ、ママ、この恐竜が怪我してるんだ。危ないから近づいちゃダメ。でも怪我して歩けないみたいだよ、直してあげなきゃ。ソスケ、ティラノサウルスだ。ソスケ逃げて。やめてよ。ティラノサウルスだ。ソスケ逃げて。やめてよ。この子は怪我してるんだぞ、食べるなら僕にしろ。ソスケ、弱いものをいじめるやつが一番弱いんだってママが言ってたぞ。ソスケダメだよ。え、かっこいいこと言えるようになったね。でもここはママにかっこつけさせて。なんで？ソスケ、自分の命より大切な人が見つかったらその人を死ぬ気で守るんだよ。うん、その優しい気持ちは次に取っときなさい。不思議と全然怖くないや。この時代もいいもんだね。ママ、ママ。ああ、隕石。もしかしたら恐竜が絶滅した時の隕石なんじゃ。間違いないよ、このデカさ。もう一度隕石を破壊できますか？うん、お願いします。でも、あの隕石を壊しちゃったら未来が変わっちゃうんじゃ。この隕石がなかったら恐竜は絶滅しなかった。ってことは人間だって生まれてこれなかった。恐竜が生まれ、そして破壊され、人間が生まれた。ソースケ君、ごめんな。ううん、本当はとっくに死んでたんだから、映画みたいな時間が過ごせてラッキーだったよ。そうですね、未来に望みを持って。望み号のこと？うん、そうだね、望み号発車します。にひ